俺は大次郎兄ちゃんなのだ。こっちは妹のニコ。俺と同じ大型犬。何か問題でも俺は兄ちゃんだからおやつも先にもらうし、どこに行くにも先頭を切って譲るのも男らしいだろ。俺たち大型犬は泊まれる施設が少ないから、父ちゃんと母ちゃんが頑張って仕事して泊まれる場所を増やしてるんだぜ。母ちゃんありがとな。ごめん、俺重いだろ。これからも俺はニコをいろんなところに連れてってやるんだぜ。イケてる兄ちゃんに俺はなる。応援よろしくだぜ。